続いて女性皇族が入られます。 Now, the members of the, 先頭は秋篠宮妃殿下の紀子様です。 the, the first person to enter is Princess Kiko of Akishino. 秋篠宮妃殿下の紀子様は Princess Akishino. 椅子犬唐犬の12歳。 Princess Akishino is wearing a traditional 12-layer kimono. 紫の唐犬に萌え木色の5つ犬。 It's a purple in color on the top layer, and she is wearing red skirt underneath.今、男性皇族に続いて、Following the male members of the imperial family, the female members of the imperial family are heading towards Matsunoma room. 秋篠宮妃殿下の紀子様に続いて、Princess Nori の宮さん、青紫の唐絹に、やはり萌え木色の5つ犬が届いています。着物の the top layer is greenish purple.女性皇族方の松の前の三神が続いているところです。紀子様の後は、女性の皇族方は、未頂戴の前に男性皇族と向き合う形で並ばれます。 The female members of the imperial family are now in the Matsunoma facing the male members of the imperial family.
天皇陛下が松の間に向かわれます。 Now, His Majesty is proceeding towards 先導は松宮式部官庁、 He is being led by 藤森宮内庁長官が続きます。 Mr. Sumiya, the Grand Master of the Ceremonies, and he is followed by Shoichi Fujimori, the Grand Steward of the Imperial Household Agency.天皇陛下は高炉禅の御法の束帯、 Emperor, His Majesty is clad in 天皇陛下だけに許された束帯です。 This is a costume which only the Emperor is permitted to wear. 黄色に紫黄と呼ばれる赤を加えて染め上げた一光の色とも言われています。 To make it brownish red, and this is to represent the color of the sun. And the patterns of Polonia, bamboo, phoenix, and mystical horses are used as patterns. The headThe tail standing up straight. 天皇陛下は今日午前中、宮中三殿に本日即位の礼を行うことをご報告になりました。天皇陛下の前と後ろには皇位継承の印として伝えられる剣と字、勾玉を持つ字、そして His Majesty, the sacred imperial treasures, the two of them, the first one, the sword, and the next one, the beads, are being carried. And this is followed by chamberlains who carry the seal of the emperor and the seal of the state.そしてその後ろには山本侍従長が続いています。 And then the procession is followed by Grand Chamberlain Satoru Yamamoto. 皇后さまが松の間に進まれます。 Her Majesty the Empress is now proceeding to the Matsunoma.She is being led by the Vice Master of the Ceremonies and by Vice Grand Chamberlain. 五つ衣唐衣も十二使徒へお召しになった皇后様。The Empress is clad in the 12 layer traditional kimono. 一番上にお召しの唐衣は白の地に松と鶴の文様が入っています。And it has the patterns of pine trees and cranes. 薄紫の襟には紫の紋が浮かんでいます。 The colors are soft purple. 皇后様の後ろはお裾の女官清助女官と西田女官です。 Her Majesty is followed by two ladies in waiting. 皇后様の後ろには井上女官長が従います。 And、right、behind Her Majesty そして列の一番後ろは安楽侍従長です。 Miss Inoue.
And to conclude the procession, Vice Grand Chamberlain Anraku is following. 今、皇后様は天皇陛下の高御座の高御座の後ろをお回りになって御頂台に向かわれています。 The throne and heading towards 御頂台, the seat for the Empress.侍従長以下それぞれ所定の位置につきました。 Everyone, including the chamberlains, have all taken their places now. 八角形の高御座、八面に御頂帳帳がかけられていますが、There are drapes on eight sides of this canopy, このうちの正面三面の帳がかけられます。 The three drapes on the three sides in front are going to be raised, are going to be opened shortly.
現在のこの高見倉は江戸時代の即位義士を絵巻物にした文安御即位調度図と水戸光圀が編纂した絵見る絵、それに孝明天皇の記録孝明天皇記譜図などを参考に復元されたと言われています。今鐘が鳴りました。自重の手で天皇陛下の高見倉の深紫の帳が開かれます。天皇陛下は御椅子と呼ばれる椅子を前に立ってらっしゃいます。両側には In front of the chair, on both sides are the stands carrying the sword and the bead on one side, and the seal of the emperor and the seal of the state on the other side. そして女官の手で皇后様の御帳台の帳も開けられます。皇后様の白色の衣装と帳の紫、そして裏の黄色が鮮やかな対比を見せています。2500人の参列者は起立をしています。They are all standing up now. They remain standing up. 太鼓が鳴りました。The drums sounded. 参列者が礼をします。 And the attending guests bow.まもなく天皇陛下がお言葉を述べられます。 His Majesty will deliver his words. 海部総理大臣が高見倉の前に進みます。 Prime Minister 海部 proceeds to the front of the imperial throne.天皇陛下はお持ちの尺を侍従にお預けになりました。Has given the baton to a chamberlain. 天皇陛下は山本侍従長からお言葉書きをお受け取りになります。 The speech manuscript from the chief chamberlain, Mr. Yamamoto.天皇陛下のお言葉です。 And these are the words of the emperor.
先に日本国憲法および皇室典範の定めるところによって皇位を継承しましたが、His Majesty says he has acceded to the throne in accordance with the Japanese Constitution and the Imperial House Law.He says this is being promulgated to Japan and the world through the ceremony of accession at the State Hall of the Imperial Palace. It is also a time, he says, to recall the achievements of his father, the late Showa Emperor, and what he did during his more than 60 years on the throne.苦楽を共にされた御心を心として常に国民の幸福を願いつつ His Majesty says that the late Showa Emperor always shared the joys and sufferings of the Japanese people. 日本国および日本国民統合の象徴としての務めを果たすことを誓いAnd His Majesty says he will always keep this in mind and will strive for the happiness of everyone. 我が国が一層の発展を遂げ、国際社会の友好と平和、and do his best to be the symbol of the state and of the unity of the people as stipulated by the Constitution. 切に希望いたします。The Emperor expresses the sincere hope that Japan will continue to grow and develop through the wisdom and exertions of its people. 天皇陛下のお言葉でした。These were the words of His Majesty.山本侍従長が天皇陛下からお言葉書きを受け取ります。Chamberlain receives the manuscript of the address from His Majesty. 天皇陛下は再び尺を手にされます。And now His Majesty receives his baton back. 続いて海部内閣総理大臣の四言です。Prime Minister Kai Fu will deliver a congratulatory address. 国民を代表して天皇陛下のご即位をお祝いする言葉です。謹んで申し上げます。天皇陛下に。おかれましては本日ここにめでたく即位礼正殿の儀を挙行され即位を内外に宣明されました。一度こぞって心からお喜び申し上げます。ただいまは天皇陛下からいかなる時も国民と苦楽を共にされた昭和天皇の御心を心とされ常に国民の幸福を願われつつ天皇陛下の御心を心とされ日本国憲法を遵守し象徴としての責務を果たされるとのお考えと我が国が一層発展し国際社会の友好と平和を守り抜くために人類の福祉と繁栄に貢献すること を, を願われる天皇陛下の御心を心とされ日本国憲法を遵守し象徴としての責務を果たされるとのお考えと我が国が一層発展し国際社会の友好と平和を守り抜くために人類の福祉と繁栄に寄与することを願われる改めて感銘を覚え
that it contributes to peace and friendship in the world and the welfare and prosperity of mankind.天皇陛下を日本国および日本国民統合の象徴と仰ぎ心を新たに世界に開かれ活力に満ち文化の香り豊かな日本の建設と世界の平和人類福祉の増進と目指して最善の努力を尽くすことをお誓い申し上げます。 Mr. Kaifu says he ends his words of congratulation by praying for peace in the Heisei era and for the well-being of the emperor. お祈り申し上げ、お祝いの言葉といたします。平成2年11月12日、内閣総理大臣海部俊樹。海部総理大臣の夜ごとでした。Prime Minister Toshiki Kaifu has just delivered a congratulatory speech. 万歳の三唱です。And now he would lead three chairs of banzai. ご即位を祝して、天皇陛下、万歳！万歳！万歳！参列した人々によって万歳が参照され、自衛隊の21発の礼砲が皇居の門に響き渡ります。By the self-defense forces is fired. 儀式が始まってちょうど20分。It's exactly 20 minutes since the ceremony began. And now the drapes for the imperial throne and for the seat of Her Majesty are closed.天皇陛下はお言葉の中で、昭和天皇が国民と共に歩まれた心を引き継がれ、常に国民の幸福を願い続け、日本国憲法を遵守し、日本国及び日本国民統合の象徴としての務めを果たすことを誓うと述べられました。およそ2500人の参列者が再び着席しました。秋篤陛下は天皇陛下になられてから外国からの賓客とお会いになる機会も増えています。すでにこれまでにお会いになった外国の元首や王族、大臣などは非公式なものも含めて延べ60カ国余りになっております。他にも60カ国に及ぶ人々
今、天皇陛下が高御倉をお降りになるところです。Now, His昭和天皇が亡くなられて1年10ヶ月。A year and 10 months have passed since the death of 象徴天皇としてすでに多忙な公務をこなされていますが、Now the new emperor, Emperor Akihito leads a very life and has been leading a very life already as 新憲法下では初めての天皇陛下のご即位。Meeting many people from overseas, but now he has proclaimed his enthronement officially to both.Japan and the world by holding this ceremony. 今、天皇陛下が松の間を退出されました。His Majesty is now.Withdrawing from the Matsunoma room. 天皇陛下は来月57歳の誕生日を迎えられます。His Majesty will celebrate 57th birthday next month. 平成の時代3年目の来年は、アメリカのブッシュ大統領や、ソビエトのゴルバチョフ大統領の来日も予定され、ますます多忙な日々を過ごされることになりそうです。Of the Soviet Union, they are both expected to visit Japan next year.今皇后さまが松の間を退出されます。Her Majesty is now leaving the Matsunoma room. 昭和34年4月のご結婚以来31年余り。3人のお子様のご養育に、また現在は皇后としてのお務めに充実した毎日を過ごされています。And also, as Empress, she serves a very busy life in various public duties. 皇太子時代から福祉活動に力を尽くされてきた皇后様。During her timesAs Crown Princess, she has a very busy life in various social welfare activities. And this year, she has assumed the honorary presidency of the Japan Red Cross. I beg your pardon. In 1989, she assumed the position of honorary president of the Japan Red Cross.天皇皇后両陛下が
正殿を退出されました。 Both their majesties, the emperor and empress have left the 正殿、まもなく皇太子様はじめ各皇族方も退出されます。 Soon, the crown prince and other members of the imperial family will leave the state hall.およそ30分の即位礼正殿の儀は滞りなく終わりました。宮殿からは車の通行が規制され、歩行者の横断も制限されています。国会周辺の議事堂前、永田町など地下鉄の駅からはまだ人の流れが続いています。国会議事堂前でした。赤坂見附です。普段はサラリーマンや OL でにぎわうビジネスの街です。今日は青山通りに面したオフィスビルのほとんどにシャッターが降りています。警察からの要望もあって休みにしたお店もたくさんあります。地下鉄赤坂見附駅では2カ所ある出口のうち1カ所が閉鎖されています。ほとんどの人が検問所で荷物の検査やボディチェックを受けました。通りの両側には2時間ほど前から人が増え始め、20から30の人垣になっています。赤坂見附でした。青山1丁目です。午後1時過ぎ、この交差点のすぐ下にある地下鉄青山1丁目の構内で車両から白煙が上がるという騒ぎがありました。交差点一帯は今も緊張が続いています。沿道には七五三帰りの親子連れや近くの日本の企業に勤める外国人などが並んでいます。車の列はこの青山1丁目の交差点を曲がって赤坂御所に向かいます。お車は交差点を緩やかに曲がります。わずかに長く両陛下を拝見できる、加えて地下鉄の駅に近いこともあってここでお迎えしようと決めていましたと話す人もいました。沿道に向かう人の流れは今も続いています。青山1丁目でした。両陛下のお住まい赤坂御所の正門前です。正門前の道路には一般の人は入れません。今は警備の警察官の他に人影はありません。パレードの時にはここに900人の自衛隊員が整列します。現在隊員は正門から500メートル離れた絵画館前の広場で準備を終えました。まもなく御所前に向かうところです。一方この向かいの結婚式場では今日が祝日になったことから秋の結婚シーズンの中でも多い28組のカップルが式を挙げています。御所前ではパレードを迎えするボーイスカウトが天皇皇后両陛下に挨拶をされて、これからそれぞれの車に戻るところです。車の列の方はすでに3時前にほとんどが整列を終えまして、3時10分過ぎには44台すべてが揃いました。天皇皇后両陛下は正殿からこちらに向かって先ほど5分ほど前にお着きになった様子であります。海部総理大臣、坂本官房長官がその両陛下に挨拶をされて、これからそれぞれの席に、それぞれの車に戻るところです。天皇皇后両陛下のお姿が見えました。南車寄せに出てこられました。天皇陛下は燕尾服に、胸には大勲位菊花大綬章と頸飾、皇后さまは小さな真珠と金糸の縫い取りがされております白の礼服です。胸には勲一等宝冠章です。君が代の演奏です。
君がえの演奏が終わったところです。今両陛下がお乗りになりますオープンカーが動き始めました。両陛下の前に到着です。31年前の両陛下のご結婚の時のパレードでは馬車が使われました。今回はイギリスから輸入した2ドアの車が使われます。まず天皇陛下からお乗りになります。英国の王室をはじめ各国の王室で使われているこの車種ですが、馬車のイメージに近い車に設計されているということです。天皇皇后両陛下がオープンカーにお乗りになりました。パレードに参加する車に一斉に今エンジンがかかりました。祝賀御列の儀、そのパレードの車の列が今動き始めます。天皇陛下の即位の儀式は62年ぶりのことです。新憲法の下での象徴天皇としては初めての即位の儀式、そのパレードがこの皇居の表玄関南車寄せをスタートいたします。皇帝に流れる曲も君が代から行進曲平成へと変わりました。平成の時代の平成であります。お見送りの方たちに軽く会釈をされて天皇皇后両陛下のお車です。天皇陛下が国民に即位を披露され祝福を受けられるためのパレード、祝賀御列の儀に参加する車は白バイやサイドカー28台を含めて44台、その車の列が今動き始めています。お見送りの宮内庁職員などの間から大きな拍手が沸き起こっています。警視庁の白バイ、サイドカー、オープンカーに続いて坂本官房長官、海部総理大臣、藤森宮内庁長官の車に続きまして天皇皇后両陛下のお乗りになるオープンカーが今皇帝の注文を出るところです。パレードの車の列は皇居前広場、国会前、赤坂見附、青山一丁目、そして赤坂御所へと向かいます。およそ 4.7 キロ、時速10キロというゆっくりとしたスピードで進みます。天皇旗の翻ります。オープンカーです。皇宮護衛官64人が都列儀仗する中、パレードの車の列、今皇居正門を出るところです。祝賀のパレードは二重橋に差し掛かるところです。それでは皇居前広場から佐藤アナウンサーに伝えてもらいます。オープンカーが見えてきました。お車の先頭に天皇旗がはためいています。
レードは玉砂利を敷き詰めた皇居前広場に入ってきました。即位礼正殿の儀を終えられた天皇陛下、皇后さまも笑顔でお祝いの人たちにお答えになっています。オープンカーを使ったパレードはこの即位の礼が初めてです。声援の声が大きくなっています。パレードの車は合わせて44台、長さは400メートルに及びます。パレードは掃き清められた玉砂利の上を時速10キロのスピードで進んでいきます。広場には午前中からお祝いの人たちが詰めかけています。最前列で身を乗り出しているのは比較的若い人たちの姿が目立ちます。一生の記念にと今朝早く秋田から夜行列車で着いたお年寄りや、初めて皇居を見るのにこの日を選びましたという中年の夫婦もいます。音楽隊が演奏しているのは昭和34年お二人のご結婚を祝して作られた祝典行進曲です。段井久間さんの作曲でご結婚の日に披露されました。6頭立ての馬車が使われたご結婚のパレードもこの広場を通っていきました。今日は赤坂御所までの沿道10カ所でこの祝典行進曲が演奏されることになっています。パレードの車の列は皇居前広場から内堀通りに入ってきました。ここから赤坂御所までは道路の右側の車線を進んでいきます。沿道の人たちにお答えになっています。お祝いの人たちはこの内堀通りの車道にもたくさん集まっています。パレードはゆっくりと皇居を離れていきます。お二人がお乗りになったオープンカーはまもなく祝いだところです。車の列、まもなく岩井田橋交差点を右に折れて桜田門に向かいます。沿道たくさんの人ですが、土屋さん、7万2800人というのが3時現在の警視庁の発表の数字ですね。こうやって拝見してますと、まあ、当然のことながらその両陛下の儀式での表情、そうですね、違いますね。正殿の儀の時は大変緊張されていたように見受けしましたけれども、特にあの南車寄せでね、このお車にお乗りになる前に何事かその二言三言笑顔でね、両陛下の言葉を交わされてらしたのは大変印象的でございました。はい、さあそれではここでですね、パレードのお車の順番をですね、ご紹介しようと思います。全部で44台でございますが、先頭は警視庁の白バイ3台です。皇宮警察本部のサイドカー1台と先導の警護の車両の後、坂本内閣官房長官、それから海部内閣総理大臣の乗った車が続きます。そして、警護の車の後、藤森宮内庁長官と角谷式部官庁の車が続きます。そしてその後白バイに守られて天皇皇后両陛下のお車となるわけでございます。公園のオープンカー白バイの後ろに皇太子様のお車が続きます。
太子様の姿が見えました。さあ、さらにこの後ろ、侍従長、侍従次長の車、侍医長、侍従の車、旅館長、旅館の車、東宮侍従長の車、そして内閣官房副長官の車と続きます。合計で44の車両、長さはおよそ400メートルになるということでございます。これは警視庁前を通過しているところですね。これが警視庁ですね。はい。そしてこれをまっすぐ行きますと国会議事堂の正門に至る道です。パレードの車の列、国会議事堂の前へと進みます。ではここは伊藤アナウンサーに伝えてもらうことにいたします。パレードは国会前の緩やかな上り坂に変わりました。天皇皇后両陛下、手を挙げて沿道にお答えになっています。沿道には作画行為が設けられ大勢の人で埋まっています。この祝賀御列の儀は内閣の責任で行われる国の儀式です。即位の礼委員長は海部総理大臣、海部総理は先頭から3台目の車に乗っています。パレードが国会正門前に近づいていきます。天皇陛下はこれまで国会議事堂に10回お見えになっています。皇太子時代に昭和天皇のご名代として4回、天皇陛下としては6回、いずれも国会の開会式でお言葉を述べられました。日本の国会は明治23年の第1回帝国議会で幕を開け、今年で満100年を迎えます。今月29日の記念式典には両陛下お揃いで国会議事堂にお見えになることになっています。国会前の演奏は東京消防庁音楽隊です。隊員の中には昭和34年ご結婚のパレードに参加した人たちもいます。31年ぶりでお二人のために同じ祝典行進曲を演奏しています。お車の列が国会正門前を右に曲がりました。国会議事堂前のイチョウ並木も色づき始めています。歩道にはこの日のために1万株の菊の花が植えられました。沿道に手を挙げてお答えです。沿道は人で埋まっています。議事堂周辺は一般の住宅の少ないところですが、近くの麹町や番町などから町内会の人たちがやってきました。パレードは国会前から最高裁判所のある三宅坂へと向かいます。はい、今その国会の前をね、パレードが進みましたけれども、国会と天皇陛下とのこの関わり合いというんですか、今伊藤アナウンサーが説明しましたけど、諸星さん、補足することは何かありますか。そうですね、天皇陛下かねてから言論の自由は民主主義の基礎だとしておりまして、言論の自由のその重要性というのを強調されているということなんですね。でまた陛下は学習院初等科在学中にその終生を迎えられまして、初等科をご卒業された昭和21年に、新憲法が公布されたということもありまして、新憲法遵守の考えが極めて強いと言われております。で先ほど行われました宮中で行われた即位で正殿の儀でのお言葉でも、憲法を遵守して昭昭天皇の責務を果たすという、ご決意を改めて強調されておりますね。でこのように、陛下と言論の府である国会の関係も今日のこの即位礼を出発点として新しい時代を迎えているというふうに言っていいんじゃないでしょうか。お車の列は今青山通りを進んでいると思いますが、警視庁の調べで3時半現在の沿道の人出が出ました。11万1900人ということでございます。
土屋さん、この青山通りはあれですね、陛下が他への、まあ、言ってみれば通勤路と、はい、そうなんですね。普段ですね、天皇陛下がご公務で、はい、皇居に通われるときにですね、はい、通られているところなんですよね。まあ、この時はですね、もちろんオープンカーではありませんで、陛下専用の乗用車ということですね。はい、まあ、このコースは、まあ、陛下にとってみればいつも通られている道ですから、慣れ親しんだ道筋ということでしょう。はい、天皇陛下の多忙なご公務についてちょっと返信してください。そうですね、今年に入りましてからもですね、いろいろあちこち、まあ、全国各地ですね、全国の植樹祭とか、はい、あるいは国体とかですね、まあ、そういうことでお出かけになる機会が大変多くなっておりましてね、まあ、さらには外国から訪れます国賓とか公賓、あるいはまた非公式に訪れる方々とですね、お会いをされているということで、大変お忙しい毎日を送っておられる。車の列はこの早草町の交差点を通過いたしました。この辺りは永田町、平川町、最高裁判所、国会図書館、政党本部の建物などが並んでおります。この辺りの沿道も両陛下のお姿を見ようと集まった人たちでいっぱいですけれども、陛下はこの先月も四国にいらしたんですね。そうですね、はい、皇后陛下のご公務いかがですか。皇后さんはですね、今日本赤十字社の名誉総裁をされておりますね、はい、それで、まあ、天皇陛下とご一緒にですね、地方へのお出かけ、まあ、これは必ず、まあ、ご一緒されているわけでありますけれども、はい、まあ、天皇陛下をお助けする立場にということでですね、全国各地へのお出かけもこのところ増えております。車はこれ平川町を通り過ぎたあたりですかね。はい、画面のこれ右手に見える木立ですが、これは衆議院参議院の両院議長の公邸です。土屋さん、こうやってこう拝見してますと、昭和34年ですね、あの時のことを私などこうずっとオーバーラップしてこう思うんですけども、ね、そうですね、あの時にですね、テレビをですね、買われた方もたくさんいると思うんですよね。そうそう、まあ、いわば本格的なテレビ時代の幕開けみたいな、はい、そんな感じがありましたですね。そうですね、はい、31年ぶりということで、これ、はい、馬車の検討も最初されてたということですね。そうなんですね、はい、当初はですね、そのご成婚の時と同じようにね、馬車のパレードと考えたんですけれども、やはり警備上の問題というふうなこともありましてですね、はい、取りやめになりました。はい、分かりました。お車の列は赤坂見附の陸橋を登り始めました。まもなく見附交差点です。堀江アナウンサーに伝えてもらいましょう。青山通りは20から30の人垣です。今日は年配の人が目立ちます。地元の人たちはこれまでに自主的に屋上の見回りをしたり、路上の車を点検したりして準備を進めてきました。また普段は休日も営業する商店の大部分が今日は店を閉めました。今日の警備は沿道だけでおよそ9500人、これまでにない警備体制です。パレードの車の列が赤坂陸橋を下ってきました。沿道の人の声が大きくなります。 4.7 キロのパレードのほぼ中間です。ここからは緩やかな上り坂です。沿道の人たち、特に早くから来ていた人の中に60代から70代の人が目立ちました。九州や北陸からの人もいます。生涯に一度は陛下にお会いしたいということでした。で、この赤坂には昭和34年のお二人のご結婚のパレードでもお祝いの列に並んだという人がたくさんいます。当時は町内会ごとに場所を割り当てられて座ってお迎えしたということなんですが、また近くでお祝いしたいと話していました。
両陛下とも正面から西日を受けていらっしゃいます。まもなく両陛下のお住まいがある赤坂御用地の緑が見えてきます。国際親善ということで、岡田さんね、公式訪問は何カ国にありますか。はい、公式には37カ国を訪問されたということですね。まあ、国際化時代の中での皇室のとりわけ外交への期待、外交での役割への期待というのは非常に大きなものなんですね。まあ、皇室外交というのを言われ始めましたのは、昭和天皇が在位されておりました。で、49年か50年かけてですね、アメリカのフォード大統領、イギリスのエリザベス女王、また50年10月に昭和天皇が訪米されたと、はい。まあ、その当時から皇室外交という言葉が使われ始めたんですね。で、もちろん本来天皇は政治には関与できないわけでありまして、まあ、外交という言葉自体には無関係のはずなんですけれども、まあ、こうした外国訪問によってですね、政治とは切り離された存在だけにですね、まあ、外国元首の接待あるいは訪問によってですね、国と国との関係を一層緊密にすることができるということは言えると思うんですよね。で、昭和天皇が50年に訪米された際にですね、大使100人分の働きをされたと言われたんですね。まあ、それだけに、新しい皇室のですね、こうした分野での役割への期待ますます高まるんじゃないでしょうか。お車は赤坂御所南門の前を通過しています。車の列、まもなく青山一丁目に差し掛かるところです。それではここで星野アナウンサーに伝えてもらいましょう。車の列はまもなく青山一丁目に差し掛かります。沿道には近くの神社で七五三のお祝いを済ませてきたという親子連れがいます。赤坂にある日本企業に勤めるアメリカ人やスウェード人夫婦の姿もあります。オーストラリアから来たという若者は、旅行中にこうしたパレードに出会えてラッキーですと話していました。まもなく青山一丁目の交差点です。お車は交差点を緩やかに曲がりました。写真好きのご主人と一緒に来たという主婦は、お車と自分の姿が一緒に写った記念写真を撮ってもらうんですと話していました。パレードの列は外苑東通りに入りました。車の列は
外苑東通りに入りましたけれども、土屋さん、各地でもいろんなお祝いの行事があるようですね。はい、そうですね、はい、今日は即位の礼に合わせまして、全国各地でですね、これをお祝いする行事が行われています。このうちいくつかをご紹介してみたいと思います。はい、京都の長楽寺では歴代天皇の即位の時にだけ公開されます秘仏観音菩薩像の公開が行われています。奈良の春日大社では即位の礼を祝いまして、大和舞と呼ばれます、古くから伝わる舞が奉納されました。伊勢神宮のある三重県伊勢市では天皇陛下が高見倉にお登りになったのに合わせまして21発の花火が打ち上げられています。皇太子殿下も手を振ってらっしゃいますね。そうですね、はい、続けてください。出雲大社のあります島根県大社町の広岬では21年ぶりにだんじりと呼ばれます出汁が繰り出しまして、町の中を練り歩いています。一方広島県の安浦町なんですが、ここでは天皇陛下のお歌を刻んだ石碑の除幕が行われまして、長崎では昭和3年の昭和天皇の即位の礼の時と同じようにお祝いの花電車が運転されております。また帯広、函館、秋田、仙台、静岡、それに北九州などでは提灯行列が行われることになっております。このほか日の丸行列をしたり、あるいはお祝いの祈祷所を設けているところも多くなっております。はい、本当ににこやかな表情の皇后様です。車は今外苑東通りを進んでいます。まもなく赤坂御所に到着するいたしますけれども、ここは渡辺アナウンサーに伝えてもらいましょう。天皇皇后両陛下のお車が権田原交差点を曲がるところです。ここから300メートルで赤坂御所の正門パレードのフィナーレです。プラタナスとトチノキの並木道、安珍坂をお車の列が進みます。この区間に一般の人は入れません。両側に並んでいるのは900人の陸海空の自衛隊員です。意義を正して両陛下をお迎えしています。陛下は右の手をお振りになりながら、両側の自衛隊、そしてボーイスカウト、ガールスカウトに応えていらっしゃいます。御所の正門前には自衛隊の儀仗隊が並んでいます。陛下のお車の通過とともに銃を胸の前に捧げる敬礼、捧げつつを行っています。車の列はお住まいである赤坂御所の中に入っていきます。玉砂利を踏んでお車は赤坂御所の玄関に向かっています。皇居を出発してから30分近くで赤坂御所の玄関に間もなくご到着するところです。車の列が分かれました。陛下をお乗せしたお車はロータリーの中に入っていきます。政府関係者、海部総理大臣をはじめ
坂本官房長官たちの車はその前で止まりました。流れているのはご出発の時と同じ行進曲平成です。演奏は25人の皇宮警察音楽隊です。今御所の玄関に天皇皇后両陛下がお着きになりました。玄関に向かって右側に海部総理大臣、坂本官房長官、藤森宮内庁長官が並ぶ中、君が代の演奏がありました。両陛下は今夜皇居で行われる饗宴の儀に向けて再び御所をご出発になる予定です。はい、祝賀御列の儀、祝賀パレードは終わりました。いや、土屋さん、はい、無事でよかったですね。そうですね、30分間無事に良かったと思います。はい、沿道の人出は15時半現在、3時半現在ですが11万1900人でございました。はい、中継の途中でも土屋さん